こんにちは。ナビゲーターの小原ちゃんです。あなたはブッダが育った町の存在をご存知ですか？今日は後のブッダゴータマ・シッダールタが29歳までを暮らしたとされる町カピラバスタへあなたをご案内します。そしてフィナーレには悟りを求めて旅立つ際にシッダールタがくぐったまさにその門を通り抜けます。ネパールのルンビニ。ここは静寂と神秘が交差する場所。ここはブッダが生まれたとされる地。ルンビニは訪れる人の心を鎮め、内省の旅へと誘います。さて、後のブッダゴータマ・シッダールタが29歳までを過ごした町に足を進める前に、まずはラマグラマストゥーパへと向かいましょう。ブッダ生誕の地マヤデビ寺院から東におよそ50キロ、ひっそりとした農村にラマグラマストゥーパは佇んでいます。その入り口にはまるでストゥーパを守っているかのように背の高い木々が生い茂っています。そして時折吹く風になびく五色の旗のささやきが遠い昔からの教えを伝えてくるようです。2500年前、この辺りには2つの大国がありました。東のマガダ国と西のコーサラ国です。そしてブッダはコーサラ国の支配下にあったシャカ族の王子としてこの地に生まれました。ブッダの父はシャカ族の王スッドーダナ、母はコーリア族のマヤデビでした。ブッダは80歳で入滅され、クシナガラの地でダビに付されます。そしてそのご遺骨は8人に分配されました。その8人とはマガダ王のアジャータ・シャトル、ベーサーリーのリッチャビ族、アッラカッパのブリ族、ベータディーパのバラモン、パーバーのマッラ族、クシナガラのマッラ族、カピラバスタのシャカ族、そしてラマグラマのコーリア族でした。コーリア人は受け取ったブッダのご遺骨をラマグラマに持ち帰りました。そしてその上にストゥーパを築いたのでした。それがこのラマグラマストゥーパです。その後8カ所に収められていたブッダのご遺骨はアショーカ王によってさらに分配され8万4000カ所に散らばりました。けれどこのラマグラマストゥーパのご遺骨だけは分配されなかったといいます。つまりラマグラマストゥーパの下には今もブッダのご遺骨の8分の1が眠っているのです。そんなラマグラマストゥーパは訪れる人を静かに温かく迎え入れてくれます。ラマグラマの人々は自然と調和した暮らしを送り、その穏やかな日常は遥か遠くから来た旅人にも安らぎを与えます。そんな農村風景の中にポツンと現れる小さな森。ここだけはまるで2500年前のまま時間が止まってしまったかのようです。その神聖な雰囲気はただここに立っているだけで人を日々の喧騒から解放し、その内なる平和を見つける手助けをしてくれるのです。風のささやき、鳥の声、草の青さ、そのすべてが心に染み渡ります。そして遥か北の先には
ヒマラヤ山脈の銀色の稜線が今日もこの場所を見守っているのです。いよいよシッダールタが29歳までを過ごした町カピラバスタへと向かいましょう。それはインドとの国境からわずか30キロの場所。カピラバスタへと続く道はまるで時間を遡る旅のようです。車やバイクが行き交う道はやがて農村のそれへと変わり、僕たちは古の王国の息吹を感じ始めるのです。紀元前6世紀、ヒマラヤの壮大な景色の中、カピラバスタは繁栄を極めた町でした。この地は後のブッダゴータマ・シッダールタのふるさととして知られるようになります。ここティラウラコットの遺跡はその古代の王国の息遣いを今もなお感じさせる場所です。カピラバスタの町はシャカ族によって治められていました。その王の名はスッドーダナ。シッダールタはスッドーダナの息子としてこの世に生まれました。カピラバスタは豊かな土壌と豊富な水源に恵まれ、農業が盛んな町でした。町の中心にはスッドーダナ王の宮殿があり、その壮麗さは遠くまで知られていました。宮殿は精巧な木工技術で作られた建造物で、内部は黄金や宝石で飾られ、外部は広大な庭園に囲まれていたとされます。ティラウラコット遺跡はカピラバスタの町を今に残す遺跡です。この遺跡には古代の宮殿の基礎、塔なども含まれていて、かつての王国の規模とその技術力を示しています。町は壮大な壁で囲まれていました。その城壁は厚さ 3.6 メートル、高さ 6.7 メートルに及び、周囲3キロを囲んでいたと言われています。宮殿の跡からは精細な彫刻や陶器、金属製品、さらには日用品までもが発掘されています。これらの出土品はカピラバスタの人々の豊かな日常と彼らが持っていた高度な文化を物語っています。さらに農業用の灌漑システムの跡や家畜を飼育していた証拠も発見されていて、古代のシャカ族の人々が自然と調和しながら暮らしていたことが伺えるのです。シッダールタがこの世に生まれた7日後、母のマヤデビは息を引き取りました。シッダールタはこの地カピラバスタでマヤデビの妹マハ・プラジャパティによって育てられます。彼はまるで月光が少しずつその光を増すように、真実と愛を心に宿しながら日に日に成長していきました。シッダールタという名は8人の最高先生術師によって付けられました。シッダは叶えられる、アルタは願い、すなわちシッダールタとは願いが叶えられたものを意味したのです。シッダールタはその少年時代から孤独に考え込むことを好みました。父スッドーダナ王はシッダールタを普遍的な苦しみから守ろうと、あらゆる物質的な快楽を与えました。青年へと成長したシッダールタは、デーブダハのスプラブッダとアミタの娘ヤショダラを花嫁として迎え入れました。婚姻の後、シッダールタは隣国のカリシャカの君主の地位を与えられますが、すぐにこのカピラバスタに戻ってきたとされています。この町で物質的には何の不自由もなく、豊かに見える暮らしをしていた若き王子シッダールタでしたが、彼自身はその豪華な暮らしを好んではいませんでした。
その傾向は年齢を重ねるにつれ顕著になっていきます。夕暮れの時になると、シッダールタはしばしばルティロカと呼ばれる庭の木の下の岩で物思いにふけるようになりました。ある日、相葉カンタカと共に東の門を出たシッダールタは、杖をつく老人に出会いました。シッダールタの従者チャンダカは言いました。これは年を取った現れです。この老人もかつては血のみ子でありましたが、やがて時が過ぎ、彼の美しさと強さは消え、今のような姿になったのです。ある日、シッダールタは西の門の先で生気を失った病人に出会いました。従者チャンダカは言いました。これは病に苦しむ人です。そしてこれはすべての人に起こりうることです。体を持つすべての生き物が貧富にかかわらず、また賢者か無知かにかかわらず、同じような不幸に見舞われうるのです。ある日、南の門を抜けたシッダールタは、泣き崩れる家族による葬列に出会いました。従者チャンダカは言いました。これは機能が止まり、思考が停止し、命が終わった姿です。シッダールタはチャンダカに尋ねました。このようなことはすべての人に起こるのですか？チャンダカは答えました。このようなことは世界のどこでも同じであり、生を受けた者は終わりを迎えなければなりません。誰もそのことから逃れることはできないのです。またある日、北の門のそばでシッダールタは威厳のある僧侶に出会いました。僧侶は言いました。すべてのものは朽ち果てます。真実のみが永遠なのです。すべては変化し、永久なものなどありません。しかし私は色あせることのない幸せ、消滅することのない財産、終わりも始めも知らない人生が欲しい。だから私は俗世を捨て、孤独に生きるため人里離れた谷合で暮らしています。私は唯一必要とされるものに好みを捧げているのです。その頃からシッダールタは来る日も来る日も庭で瞑想し、生、老、病、死の4つの苦しみについて深く考え込むようになりました。ある満月の夜のことでした。その王子は落ち着かず、心に耐え難い苦しみを感じていました。王子は庭へ向かい、生を得たがゆえの苦しみから逃れる道を誰も知らないことへの暗闇を想像しました。彼は木の下に座り、瞑想を始めます。瞑想の最中、彼は人生の生老病死の死苦について考えました。間もなく彼の心からは欲望が姿を消しました。そしてその心に完璧な静寂が訪れました。王子は世界の苦しみと悲しみ、痛み、喜び、避けられない命の終わり、そのすべてを心の目で捉えたのです。慈悲の心で満ち溢れた王子は、真実を見極めるために、今まで誰一人として苦しみから目覚めてはいないことを知ったのです。王子は寝室に戻ると、美しい妻と愛らしい息子を張り裂けそうな気持ちで見つめました。カピラバスタの東の門のそばに、2人の男と1頭の馬の影がありました。後のブッダ、ゴータマ・シッダールタ、29歳の満月の夜。シッダールタは世界の苦しみから逃れる道を見つけることを決意し、
悟りの道へと旅立つのです。シッダールタは家族を宮殿に残し、従者チャンダカと相葉カンタカを連れてカピラバスタの東の門を抜け、遥かに続く平原へと消えていったのでした。数えるだけいればいい。本当のことなんて誰にも話せやしないから。それでもなぜか高速道路の光に浮かぶのは君の笑った顔。いつか僕は夢から覚めてしまうだろう。君の名前も忘れてしまうだろう。Goodbye City Life, Goodbye City Life, Goodbye City Life。 君にもう二度と会えなくてもいいし City Life, Goodbye City Life, Goodbye City Life。 君にもう二度と会えなくてもいい。じゃあね、僕らまたオンボロのワゴンでなくても別にいいのに、それなのになんでだろう。音楽がないと人生はちょっと長すぎ。退屈な日々と長く止まない雨、まだ泣いているのかい。いつか君が大人になってしまっても、僕はこのままでいれるかな。Goodbye City Life, Goodbye City Life, Goodbye City Life。 君にもう二度と会えなくてもいいし City Life, Goodbye City Life, Goodbye City Life。 君にもう二度と会えなくてもいい。じゃあね、いつまでもここにはいられない。City Life, Goodbye City Life, Goodbye City Life, Goodbye City Life。 君にもう二度と会えなくてもいいし City Life, Goodbye City Life, Goodbye City Life。 君にも最後までご視聴いただきありがとうございました。高評価、チャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。お友達やご家族にも教えてあげてくださいね。すぐにお会いしましょう。じゃあまたね。